ブエナスタルデスアミーゴース、どうも PJLL のパハロンです。はい、ということで、皆さんいつも YouTube の方ご覧いただきグラシアス。はい、スタンド FM で聞いてる皆さんもグラシアスということでですね、こちら PJLL はですね、プロレス YouTube として、まあ様々なプロレスのね、話、まあ、様々なといっても、今僕が気になるのは、まあ、ノアと東京女子プロレスなので、この2団体に関するね話をメインとして、プロレス YouTube というのをもう やらせていただいております。で、まあ、最近ちょっとやり始めたんですけど、まあ、最近ちょっとやり始めたっていうか、ちょっと前からスタンド FM っていうアプリは使ってたんですよ。で、スタンド FM とは何かっていうと、まあ、簡単に言うと音声コンテンツですね。音声で、まあ、いろんな話が聞けますよみたいな、まあ、ラジオですよね。ラジオみたいな、まあ、ちょっと前で言うとアップルのポッドキャストとかね、まあ、今もアップルのポッドキャストありますけど、まあ、そういった部分の、まあ、聞く専門のアプリみたいな感じでございまして、以前からまあ多少は使ってまして、まあ、そこでね、自分のちょっとした思ってることとかを配信したりとか、ライブ放送もできますので、試合後のライブ、アフターライブとかね、 YouTube でやらせてもらってますけど、まあ、それの音声版をやったりとか、まあ、YouTube が使えなかった時とかの、まあ、避難場所みたいな感じで使ったりとかね、いろんな使い方を一応してきたわけなんですけど、最近はですね、この YouTube で今ね、YouTube で見ていただいている方は、僕がこうね、マスクをかぶってね、いろいろ話している姿を見ながら、楽しんでいただいていると思うんですけれども、一応ですね、スタンド FM の方でもこのその音声のみというのを最近はね、ずっと配信しております。で、まあ、簡単に言っちゃうと、なので、一応もしよろしければスタンド FM の方もあ、ちょっとね、アプリのダウンロードが必要なんですけど、アプリダウンロードしてもらって使ってもらうと、いや、音声だけのバージョンをね、聞くことができますよと。まあ、一応 YouTube でもいいんでしょうけど、まあ、音声だけのバージョンにしておけば、皆さんが、まあ、その、まあ、ちょっとプロレスの話ね、僕のノアの話とか東京女子の話を、まあ、いろんな場所、いろんなシチュエーションで聞いてもらえるのかなと思って、はい、配信しているところでございます。まあ、実際もしね、YouTube もスタンド FM も両方とも登録してますよとか、いう方がいらっしゃれば、こうその両方配信してどういう風に使い分けてるかとかね、コメントとかいただけると非常に助かるなという感じではございます。もちろん YouTube でしか見てない方は、そのなんで YouTube でしか見ないのかとか、まあ必要ないってことなんでしょうけど、まあ逆にスタンド FM しか聞いてないとかね、いう方がいらっしゃれば、まあスタンド FM しか使わないとかね、その理由とかなんかあれば、スタンド FM の方のコメント欄でもいいですし、まあ書いといていただくと、まあ僕の参考になるので助かるなというところでございます。なので、まあそうっすね、まあもし、まあ、先ほどもちょっと言いましたけど、 YouTube しか見てないよって方は、まあ、よかったらね、スタンド FM の方も登録しておいてもらうと、まあ、YouTube が使えない時とかのね、スタンド FM の配信もできますので、まあ、それもありかなというふうに思ってます。まあ、ポッドキャスト音声だけ結局抜き出せるんで、まあ、ポッドキャストをやってもいいのかなっていう感じはしますけど、はい、まあでもね、ユーザー層として、ポッドキャストのユーザー層が一体今どれぐらいなんだろうとかね、いうのもあるし、みたいなね。まあ、大した労力じゃないのでね、音声だけ抜き出して、ポンって投げるだけなんで、まあ、ポッドキャストもありかなとは思いますけど、まあ、ポッドキャストどんなもんか、もう、昔ね、僕、ポッドキャストやってたこともありましたけど、まあ、それだけ、ポッドキャストまた投げてみるっていうのを試してみるのも、まあ、一つの手なのかなという気もせんでもないですし、まあ、実際皆さんはどうですかね、 YouTube 見ていただいている皆さんは YouTube であった方がいいのか、いやでもやっぱ音声は音声であると助かるなとか、そういった部分どういうふうに思ってらっしゃるのか、まあコメントいただけたらなというところですね。うん、まあ実際ね、新しいユーザーを連れてこれてるかっていうと、そんなこともないのかなっていう気もせんでもないし、だからこうスタンド FM から、スタンド FM を聞いて YouTube を見るようになりましたとか、
そういう方がいらっしゃればね、まあ、ぜひそういうコメントもいただけると、ああじゃあスタンド FM とかやってても、やってて新しいユーザーを掘り起こすこともできるんやなっていうことを感じることができるし、YouTube だけじゃなくてもいいのかなっていうのもあるし、まあ、他にもね今はね配信サイトいっぱいありますからね、ツイキャスとかもね、ありますから、まあ、どういう風に、ね、なるのか分かりませんけど、ただまあ基本的には僕はメインはやっぱ YouTube で今のところはやっていきたいなという風に思っていますので、はい、ね、今後いろいろ他のプロレス YouTube の、ね、黒いこたつさんとかと、コラボ配信をしたりとかも検討してますし、まあ、なんだったらこうね、本当いつもナノレスラーでお世話になっている CWP さんとかとね、こう、ズームのやつを、こう、配信、ね、ライブ、コラボ配信できるんであれば、まあそういったのを使いながら、いろんな人とコラボやってもいいのかなっていうふうに思うようにもなりましたし、なので、まあいろんな幅で、こう、プロレスの話を広げていけたらなというふうに思っておりますので、まあ皆さんよろしかったら、そのスタンド FM の方も、方と、まあ、この YouTube の方とよろしくお願いしたいというふうには思ってます。チャンネル登録とかねお願いしたいなというふうに思ってます。で、あとはまあそうですね、もう一つ概要欄の中にあると思うんですけれども、パハロンの家の話というもう一つの YouTube チャンネルがございます。でこちらの方のねチャンネル登録者数もこうちょっと増やしていきたいなというのがありますので、まあ、よろしければそちらの方も登録していただければというふうに思っております。でこちらの方は、基本的にプロレスの話はほとんどないですね。プロレスの話はほとんどなくて、こう家の中のねこうなんていうんですか、収納とか、こう最近ではねニトリのカラーボックスでおしゃれなカフェ風のカウンターキッチン作ってみたりとか、キッチン周りのねこう収納のお話だったりとか、まあ、引っ越しとともにやり始めたチャンネルなんで、こう、寝るね、布団とか、マットレスとかの話とか、も動画にしてますし、まあ、いろんなパターンですね。あと、最近はその、パハロンズっていうので、こう、まあ、僕が適当な適当な言語を喋り、それ にこう、吹き替えをつけていくみたいなスタイルでやってるんですけど、まあ、それもね、こう、吹き替えでそのままやった方がいいのか、まあ、実際僕が喋りながらやった方がいいのかっていうのも最近ちょっと悩みつつやってるような感じなんで、まあ、もしそういうのをね見た方いらっしゃればね、ぜひコメントいただければななんていうのも思っておりますので、よろしくお願いします。ということで、まあ、スタンド FM の方もやってますよというお知らせ動画でございますね。あともう一つパハロンの家の話っていうチャンネルもあるんで、そっちの方もチャンネル登録よろしくねっていうお話でございます。でもちろんこの PJLL の方もチャンネル登録高評価いつでもお待ちしてますんで、よろしくお願いいたします。それでは皆さん、また次回の動画でお会いしましょう。セニョスアミーゴスホーミーズクソ野郎どもアースタルエゴアディオス。